テイク5ならぬテイク4。さあちょっと準備させていただきますね。今日はあっこさんも素敵な浴衣でご登場でございます。着る機会をいただいちゃって、私隅っこで塩らしくしてましたね。塩らしくビール飲みながら。いいですね、いいね。ハイビスカス。ハイビスカス可愛いね。部活バンドの花なんですけど、可愛いね。ちょっと寂しいからしてきたんです。これ成果。あ、いえいえ、違う。それ下駄がなくてね。下駄が多分娘が持ってっちゃったんですね、一人暮らし。それで赤い靴履いてるんです。足元すみます。最近ね、それで靴に合わせたり、そうなんね、してる人もね。マリマリさんはこのイヤリングはあれじゃないの、キャンディーの飴の本当の飴なんですよね。飴ちゃんをコーティングした。ねえ、私も誰かからそのお店聞いたことあって、それ今ふと思い出した。ありがとうございます。コーティングしてるけど本当の。そうだからちゃんとコーティングねされてる。ペタペタしないの。さあ、それでははい、竹カルテットの皆さんです。テイク4と書いてね、テイクを竹と読むんですよ。それでこのメンバーでやるのは初めて。まあ前回ちょっとヒロさんがお仕事で間に合わなかったから。この間やって大成功です。星のね。ああ、そうなんだけど、この曲ねやってなかったよね。この曲やりたかったんですよね。あれよ、ヒロさんなんか呉服屋さんに勤めてあったみたいで。ね、それだけやっぱり日本人は着物はええなってあそこの隅で。なんかそんな番頭さんみたいな感じだね。似合うわ。ほんまや。そう。でヤノンがねソロまたリベンジできたんですけど。ヤノン頼んで。この前 YouTube 見たけどほとんどできてなかった。ちゃんと一般公開で上がってるんです。昨日練習できんかった。昨日だってお祭りで綿菓子作ってんのこの人。綿菓子かぶってくるかな思って今日ははいそんな感じではいやりたいと思いますけど。ではよろしくお願いします。サニーサイドオブザストリートです。Grab your coat and get your hat, leave your worries on your doorstep. I can be so sweet on the sunny side of the street. Can you hear the pitter pat and it's happy to ease your step.Life could be so sweet on the sunny side of the street. I used to walk in the shade with my blues on the rain, but I'm not afraid. Just roll up, cross over. If I never have one cent, I'll be rich as Rockefeller. Go just at my feet.On the sunny side of the street. On the
なんかいいスピーチ終わってもうたな。みんな一人ずつソロやったらよかったんじゃないかな。ほんまやね。また次回ね。バージョンアップして。バージョンアップしてだんだんね。と思います。ありがとうございありがました。とうございました。改めて紹介しておきましょう。ボーカルはあっこさん。そして坂町はやの。ベースはみろさん。そしてギターみろさんでした。ありがとうございます。ね、ここで生まれたねユニットっていうのね、なんか嬉しいですね。さあ、それでは今夜も最後2人を飾っていただきます。